はいどうも、ケンでございますね、こちらのね中華麺、中華の麺ですね、昔ね横浜の中華街で買ったんですけど、ずっとね向こうにこう置いてあったんですよね、動画見た人からねあれは何なんだっていう風なね、ご質問いただいたので今日ご紹介しました。こちらいいでしょ、これほらね、明るい気持ちになります。はい、まあそれをほっといて、はい、置いていきましょう。はい、今日はね、一つ面白いものを紹介したいと思います。はい、これですね。はい、これこちら何でしょうか。こちらね面白い形してますね。これこんなになってます。こんな風になってね、こんな風にね、まあ勘のいい人はねすぐ分かると思うんですけども、はい、こちらね、あのワンちゃんにあげるガムですね。はい、違います。もうしょうもないボケはまあこの辺にしといてですね、まあほらこれこれこれね、ここあれですよ、健康局ですよ。これがこれが健康局ですよ。これね健康局、局の上が局上筋、下がね局下筋ってね、そうこれ肩甲骨ですね。肩甲骨の1分の1の、模型でございます。はい、まあ、ここが肩甲骨の内側縁って言ってね、この押すと気持ちいい部分というか、あ肩甲骨の内側にこう指をねこう入れてほしいみたいなね、それです。で肩甲骨ってねこうやって見ると結構薄いんですよ。こうやってね薄いですよね、スインって感じでねこう薄いんで、この薄い肩甲骨ね、これが背中にこうバチッとこう張り付いてて、こっちの内側でね張り付いててですね、ほんでこれがこちらが外側という感じでね、なっております。でここにこう上腕骨がついてるとね、でここがまあ肩甲骨、こう肩峰じゃない、これがねこう右後突起で、このどうのこうのってね、肩甲骨のこの前にここにあるんですけどね、右後突起ってね、この、鳥の頭のような、鳥のくちばしか、口の鳥の口の突起と書いて右後突起っていうんですけど、まあここのところとかもねこうリアルにこう 3D でこう見れるっていうのがいいですよね。やっぱね我々はねこう立体物を扱ってますから、マッサージはね、だからまあ紙の上のねこう平面のね図ばっかり見てねこう勉強しててもあんまりこう頭入ってこないので、こういうものをもう思い切ってこう購入してですね、こう一日中こう持ち歩いてねこう見てみるのもいいんじゃないかなと思うんですよね。そうするとはこういう感じで質感でっていう風なのが頭にこうね、それこそ頭に 3D キャプチャーされますから、その状態でこうねお客様の体を触るとか肩甲骨にねこう思いを馳せながらね、日々のセラピーを務めるとかっていう風にやってもらうと格段にね、理解度が増してきますから、こういうものねネットですぐ買えますから、これなんか本当にそんなに高くないですよ。でこういうのね毎日こう持ち歩いてですね、こう見こう触ってこうね、あ肩甲骨ちゃん肩甲骨ちゃん、あスリスリみたいな風でね、肩甲骨ともうぜひ友達になってね、もう肩甲骨ラブになりましょう。もうねマッサージもう本当に背中のマッサージ、肩のマッサージってのはもう肩甲骨が要ですから、肩甲骨をもうねしっかりと理解できるようになってくださいね。というわけで、今日はケンのねこれいいよっていう、ご紹介のお話でございましたね。ではまた。